この世に生まれた新しい命、かけがえのないたった一つの命、そんな大切な命を育んでいるお父さんお母さん、そして子どもたちを見守るすべての大人に伝えたいことがあります。子どもたちが愛されている、認められているという自分を肯定する思いを獲得すること、それは子どもたちが心豊かに生き生きと生きてゆくための力であり、私たちが日々の育児を通して彼らに贈ることのできる素敵なプレゼントなのです。いいところも悪いところも含めて自分のことが好き、あるがままの自分でいいと思うこと、それを自己肯定感と言います。自己肯定感はお父さんやお母さんなど身近な大人たちとの関わりの中で育まれていきます。毎日の暮らしの中で子どもたちとどのように関わっていけばその気持ちを育んでいけるのか、赤ちゃんの時代から順番に考えてみましょう。半年前、待望の赤ちゃんが生まれた鷲津さん。おっぱいをたっぷり飲んでご機嫌なみつるくん。最近では一人座りもできるようになり、表情もとても豊かになってきました。急に泣き出してしまいました。お母さんはキッチンで洗い物をしているため泣き声に気づきません。みつるくん、すごい勢いで泣いてるね。赤ちゃんっていうのは泣くのが仕事と言われるほどよく泣くけど、どうしてか知ってる？動物の赤ちゃんって生まれてすぐに自分で立って歩くよね。でも人間の赤ちゃんは一人ではまだ何もできないから、生活のすべてを周りの大人に頼ることになるんだ。お腹が空いた、おむつが気持ち悪い、お母さんがいなくて不安だ。赤ちゃんは泣くことによって自分の気持ちを伝えているんだよ。こんな時お母さんはぎゅっと抱きしめたり、おむつを替えながら気持ちよくなったねとか、おっぱいをあげながらお腹がいっぱいになったかなと笑顔で話しかけているよね。お母さんに笑いかけると笑い返してくれる。声を出して呼ぶと近くに来てくれる。そこで赤ちゃんは、お母さんは自分の欲求を満たしてくれる、自分を大切にしてくれると思い、愛されていることを実感する。そこから人生で一番大切な生きる力や自分を大切にする力の元ができていくんだ。でもね、お父さんお母さんからそのメッセージが受けられないと、赤ちゃんは、お母さんがいつもイライラしているのは私が悪い子だからかな、だから私は愛されないのかなと考えてしまう。自分が悪いと思い込んでしまった子どもの心には、自己を否定してしまう感情が芽生え、大きくなった時さまざまな心の問題に発展してしまうこともあるんだ。はい。
来て、みつるくんご機嫌が治ったよ。そうそう、もう一つ大事なことがあるよ。赤ちゃんが微笑むとお母さんも自然に笑顔になるね。そんな二人の姿は周りの人たちを幸せな気持ちにして、温かさや優しさをもたらしてくれる。だからお母さんの頑張りを地域のみんなで見守ってあげなきゃね。